ご視聴ありがとうございます。KK です。本日は英語名で Love in the Mist、 霧の中の恋と言われるニゲラを書いていこうと思います。花びらや花芯の書き方を説明しています。2作品作りましたので、最後まで楽しんでいただけると嬉しいです。ではニゲラの花について説明していきたいと思います。ニゲラの花びらに見える部分は実は花びらではなくて萼にあたります。ここでは花びらという呼び方で解説していきます。まず楕円形の円周に向かって先の尖った花びらを描いていきましょう。今回は八重のニゲラを描いていこうと思うので、今描いた花びらの間から見える花びらを描いています。おしべは細長く、めしべを囲うように立っています。おしべの先に白い粒のようなものがあり、それを描くと可愛い花になるように思います。中央にめしべがあり、おしべより高さがあります。花の周りには細かく裂けた糸状の葉があります。ニゲラの花を包み込むように覆い、独特のふわふわとした印象を与えています。横から見た花は楕円形を平べったくして描いていきます。特徴的な花芯を中央に描き、その後花びらを描いていきました。つぼみは先の尖った玉ねぎのような丸を描きます。そしてつぼみの周りにも細長い尖った葉を包み込むように描いていきましょう。それでははがきサイズの黒い紙に描いていこうと思います。平筆の8番を使い、紺色と白で花びらを描いていきます。筆先に少し白を取り、花びらを描いていきましょう。今描いている花びらは重なった花びらの下に当たる部分なので、少し暗めな色使いにしています。花びらの先の尖った感じがしっかり描けていればいいと思います。次に筆先に白をさらに足して、重なった花びらの上の部分を描いていきます。花びらの先から根元までしっかりとストロークをしていきましょう。紙を描きやすい方に向けながら花びらの形にストロークをしていきます。花びらの先を尖らせ、最後が細くなるよう筆を横にスライドさせるような感じです。横向きの花も同じ手順で描いていきましょう。ただし奥の花びらは楕円の中に収まるように気をつけてストロークをしています。つぼみは紺と白のダブルローディングで玉ねぎの形の中に収まるようにストロークをしました。重なった上段の花びらは明るい色に仕上げたいので、白を多めに取った筆でストロークを何回か重ねています。緑は黒い下地でもわかるように白っぽい緑を作りました。さらにおしべを描く時のために赤っぽい緑も用意しました。ライナー筆の0番で茎と葉を描いていきます。葉はさっさっさと払うように軽いタッチで描いていきましょう。赤っぽい緑でおしべの軸の部分を上に広がるような感じで描いていきましょう。白っぽい緑でおしべの先端に長細い点を打っていきます。同じ色で立っているおしべの軸や広がっているおしべの軸を描き足しました。広がっているおしべの先端には白でドットを打っています。少し濃いめの緑でめしべの部分を描きました。
めしべは5本ほどあるようなのですが、ここでは3本スススと高く伸びるように描いてみました。おしべの先端の部分にいくつか白い点を加え変化をつけてみました。めしべの部分も白っぽい緑を加え、めしべの存在がわかるようにしてみました。紺色のサイドローリングで花びらの根元の部分や下になっている花びらに影をつけると立体感が出ると思います。ニゲラは糸状の葉が花の周りを包むように広がっています。花の周りにたくさん描くことでニゲラの幻想的な雰囲気を出したいと思いました。つぼみの周りの葉は丸い形に沿うように描いていきましょう。白いラインの葉を描くなどして色に変化をつけてみました。明るい花びらになるように白のストロークを加えました。仕上げに歯ブラシで白のスパッタリングをします。イメージとしては英語名のラブインナミストのミスト、霧をイメージして絵の具を飛ばしました。いかがでしょうか。ここからは水色のはがきサイズの紙に描いていきます。使用している絵の具や筆は先ほどと同じものです。1分ほどの動画にまとめましたので、ぜひお楽しみください。今回は2つの作品を作ってみました。下地の色を変えるだけで随分雰囲気が変わると思いました。あなたはどちらの作品が気に入りましたか？最後までご視聴ありがとうございました。高評価ボタン、チャンネル登録とても励みになります。よろしくお願いします。また感想やリクエストなどございましたらコメント欄に書いていただけるとありがたいです。ご視聴ありがとうございました。